皆さんいかがくわお過ごしでしょうか。文系アクアリストのハテナです。はい、ということでですね、今回はこちらをご覧ください。白濁りです。いやー、幻想的だなーなんて言ってる場合じゃありません。で、実はこの水槽、まだ立ち上げてから2週間ぐらいしか経過しておりません。でね、その2週間で、まさかこんな状態になるとは思っていませんでした。私ですね、今まで数々のトラブルを経験してきたんですが、実はこの白濁りは初めてなんですよね。で、まさか自分の水槽でこれが発生するとは思っておりませんでしたし、またこんなに濁るとは、いやー知りませんでした。はい、で、立ち上げて2週間なんですが、5匹のボララスマキュラータが、生態として入っております。で、コケ取り生態としてヤマトヌマエビが数十匹、今すぐ生態に影響は出ないかとは思うんですが、さすがにね、これ放っておくと良くないと、はい、いうことにはなると思います。で、そもそもの原因をこれね、探ってみたんですが、正直心当たりほとんどないんですよね。はい、で、白濁りはバクテリアの死骸が原因かっていうことなんですが、バクテリア剤の入れすぎなんですかね。あるいはこれエアレーション不足、はい、はたまたですね、これ二酸化炭素も添加しているので、ちょっとその量が多い、はい、ということでね。で、漏れなく油膜も発生中です。はい、ということで対策を開始していきたいと思います。私が考えたまず対策その1、エアレーションの強化をしていくということです。で、これね、実は夜間エアレーションを1回忘れたことがあるんですよね。その1回が原因とは思えないんですが、一応ね、日中もエアレーションをしていきたいというふうに思います。はい、それから対策その2、大量の水替えの観光をしたかったんですが、実はこれ2日前にね、結構水を替えたとこなんですよね。はい、ということで、これはあんまりやりたくない。はい、ということで、もう買ってきました、こちら。はい、 ADA のクリアウォーターになります。こちらお値段1600円、いやー安い。なんせ白濁りは初めてだったので、もう藁にもすがる思いで、買いました。で、正直これね、効果とかあんまり知らないまんま買ってしまったんですが、ADA ならなんかやってくれるはずというふうに正直期待しかありません。はい、ということで早速見ていきたいというふうに思います。ではまずですね、箱から見ていきます。箱はいつもの ADA、 いやー本当にいいですよね。もうこのね、シンプルなデザイン大好きです。アクアコンディショナークリアウォーター、内容量 200ml、 水槽の水から濁りや卵巣増殖の原因となるリン酸を除去するためのアクアコンディショナー。はい、読んでもよくわからないんですよね。ということで箱を開けていきたいと思います。はい、とこんな感じで美しい。いやー、さすがは ADA デザイン。いやー、もう本当にね、このシンプルさがたまりませんね。私の夢は本棚にこの ADA のロゴを並べたいということで、はい、いや、それぐらいね、もう本当にデザインが素晴らしい。で、いつもは読まない説明書なんですが、今回はですね、さすがにちゃんとやりたいということで、しっかり読んでいきたいと思います。それでは使用方法を読んでいきます。通常の添加、水槽の水10リットルに対してポンプ1プッシュの割合で添加してください。添加後、一時的に水が白く濁る場合がありますが、その後水の透明度が改善します。効果はしばらく持続しますので、換水ごとの添加が効果的です。水の濁りや黄みの急速除去、水槽の水10リットルに対して本品をポンプ1プッシュの割合で添加してください。その後、水槽の水10リットルに対してブライティー系を1から3ミリの割合で添加してください。凝縮した沈殿物がフィルターで除去されることで水が透明になります。水草の葉の間などに残った沈殿物や水面に浮いた汚れはホースで水と一緒に吸い出してください。ということで、この方法は魚やエビ類などの生態が入っていない状態で行ってくださいということです。はい、このように読む限りでは、ちょっとこの急速除去というのは怖いですね。今生態入れていますので、今回は通常の添加の方でいきたいと思います。はい、それでは添加をしていきます。はい、今回は5プッシュを入れました。
まあ、60センチ水槽なので6回ぐらいプッシュしても良かったんですが、まあ、ちょっとね少ない目にしました。とここで異変です。はい、いやーちょっとこれねエビが暴れ出しました。いや確かにこれなんか YouTube かなんかで見たんですけど、ちょっとねこの急速にこれ何ですか pH が下がるんですかね、まあなんかそんな感じだったと思うんですが、すいません詳しくはわからないんですが、水質がちょっとね変わることでエビに影響が出るということでしょうか。あ、そうですね、これ pH が低下しますって書いてますよね。はい、まあ酸性寄りになったということで、ちょっとエビが右往左往をしております。いやー心配です。はい、と言いながら1時間後で、なぜか1時間で結構綺麗になりました。これこれ1時間で効果出るんですか。はい、いやこれ見ると結構綺麗ですよね。で生態も落ち着いた感じがします。はい、ということで1時間がこれ成果が出るとは思いませんでした。いやーちょっとこれね恐るべし ADA ということになるかと思います。はい、でまだ1時間なのでこれなら結構期待できそうですよね。でここからちょっと注意していきたいことがですね、まずエアレーションは常時していきたいと思います。で液肥の添加はですね少し停止をしておきます。まあブライティ系をねやると急速になるので、ちょっとねカリウムは置いておきます。で餌は一応ねあげました。はい、ということで24時間後の様子がこちらになります。いやーどうですかね、これあんまり変わってないような気がしますが、どうでしょうか。まあ点火1時間で、まあ、結構ね綺麗になったので、まあ、そこから見ると、まあ、24時間経過時点ではそんなにね、変化が大きく見られないような気がします。はい、ではここからさらに24時間を経過した後の様子がこちら。なんかめっちゃ綺麗になりました。はい、いやまさかこれ2日経ってですねこんなに綺麗になるとは思いませんでした。はい、ということでいやーめっちゃ嬉しいです。はい、これ最初に5プッシュ入れただけでですね、そこから追加はしていません。ということでこれね白濁り恐るに足らんとということでちょっと調子に乗っておりますが、まあ、結局これバクテリアの死骸だったんでしょうか。はい、まあ、ということでこれね結構おすすめできるかなというふうに思います。はい、そんな結果になりました。はい、ということはここからまた待てばもっともっとねこれ綺麗になる可能性もありますよね。はい、まあ、唯一の心配点としては生態へのダメージですよね。まあ、ただね今のところかなりエビも落ち着きましたし、お魚さんの様子もまあ変わったところはありませんので、まあおそらく大丈夫なんじゃないかなと思います。はい、でもこれもう通常運転に戻していいでしょうかね。まあちょっと心配なんですが二酸化炭素の添加がねやっぱり怖いですよね。まあ現在水草の調子もねそんなに悪くないのでいけるかもしれませんが、で生態の追加ももう少し様子を見た方がいいかもしれません。はい、ということでですね、まあ、今回これクリアウォーター点火2日間でまあ解決をしたということで、まあ、まだね今後は分からないということにはなるんですが、白濁りで困っている方、いや本当にねこれは、はい、クリアウォーターおすすめですと、いやこれはもう自信を持って言えます。いやということでクリアウォーターはすごかったというかね、もう ADA すげえという結論に今回はなりました。今回は ADA のクリアウォーターで白濁りを解決したということになりました。まあ、なんかね ADA の宣伝みたいになったんですが、まあいいもんはいいということですので、はい、非常におすすめです。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。ぜひこの動画が良ければ高評価、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた。